この時間はクリック365為替情報のコーナーです。今週のゲストは岡安商事外国為替 IS 本部の吉田浩一さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今年はこれで最後になるんですかな。はい、私今年最後に、いやいや、もう1年間対応されました。はい、これぞれ来年もまたよろしくよろしくお願いいたします。はい、また挨拶終わりましたけども、ありがとうございます。もうこの1年間の思いを乗せて最後ですね、ちょっともう皆様に一番必要なものを今まとめて今日持ってまいりました。結構ですね、はい、激動の11月、まあ、この辺りからちょっと振り返っていきますか。じゃあ、はい、少し先週の出来事から触れたいと思います。なるほど。これからにもちょっとつながってまいりますので、はいはい、まず先週南アフリカの中銀、それからトルコ中銀と、政策金利の発表がありました、うんうんうん、でまず南アフリカの方が先発あったんですけども、政策金利は据え置きだったんですね、うんうん、まあ、利上げの予想もありましたが据え置きました。なるほど。そしてトルコの方の中銀は、長く利上げの期待をされていたところで、今回いよいよ 8% へ、うんうん、一気に 0.5%上げてきたんですね、うんうん、でこれは12月に、アメリカが利上げのする、ね、可能性が高いということも含めて、トルコ南アフリカあたりは利上げをしてくるのではないかって言われていた中で、うん、トルコが動いてきたという状態ですね。なるほど。これでも南アフリカは今年の3月にもう利上げ一度行ってるんですよ、うん、6.75 か 7% にも先手を打って、なのでトルコの方がだいぶ予定よりも遅れて行ってきたっていう感じですね。なるほどね、はい、この今政策金利、特に年末アメリカの利上げも期待されてますから、各国の動向結構注目は集めてる流れですね。ちょっとトルコは強権政治が先行してるんで、はい、ちょっと EU との関係が激化してるという、はい、これがやはり厳しいところですね。ちょっと資金も逃げてるという方に聞きますからね、はい、まあ、通貨安の阻止っていう効果も狙ってたと思います、ね、ということなんですよね、はい。そして今週このオペック総会、今年はしかしブレグジットもそうだ し、大統領選挙もそうだし、ちょっと予想外という感じ、予想外ですね、という感じが続きましたね。特にこのオペックの総会の日の午前中には、うん、合意が難しいというニュースが結構流れてましたので、だから株式ですとか為替も午前中は大きく下がって、いたんですけども、夕方夜にかけまして、8年ぶりの合意ということが決まりました。そうなんですよね、はい、ちょうど私が1年前、ここの放送でもお話しさせてもらった時が、OPEC がその時は増産によって、株式ですとか為替が大きく下落を始めた時だったんですね、うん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 、なので今年もこの12月の OPEC は、年末年明けの方向性を占うという意味ではかなり注目を集めてまして、思い切って減産合意という状態ですね、うん、そしてロシアも減産にある程度追随してもいいというようなニュアンスを出してますね、はい、そうですね、もう間もなくですよね、うん、ロシアの方との話し合いを行う、非加盟国の方とも行うということで、どれくらいそこに協力が要請できるかというところで、数字がまだ変わってくるなというところですね、ですね、注目ですね。はい、そして今夜雇用統計ですが、先行した ADP 雇用統計、これが17万予想に対して21万6000でしたかね、はい、そうですね、かなり上振れましたもんね、はい、もう雇用統計の方は後ほど、うん、中盤で詳しく話をしたいと思いますので、うん、はい、そしてまた週末にはですね、まあ、イタリアの方の国民投票も控えております、うんうん、これは最後にちょっと細かく話をしたいと思います、はいはい、さあそういうことを売れ込んだ形で、はい、為替というとなんとも115円一歩手前までという世界がありましたね。見やすいようにちょっと大統領選の日からですね、うん、OPEC の総会までの値動きを、うん、まあ、ピックアップしてみたんですけども、うんうん、やっぱり通貨によって変動幅がかなり強弱があります。全て強いと言ってもいいんですけども、うんうん、強い中でも強弱がありますね。米ドル円はこの短期間で13円円安上昇です。特にポンド円は15円、うん、で一番下にありますOPEC総会後ですね、50ドルを超えまして、うん、WTI は7ドル高という状態、今日もう51ドル超えている状態ですから、うん、まだ値段を、超えてきているという状態ですね、うん、まあ、日経平均も、1万6000台か1万8000台という状態で、うん、どれもプラスという
っかけですね。端的に言えばこれやっぱり円安ということなんですよね。そうです、はい、もう円安っていうことで、うん、もう各通貨、上昇の一途をたどっている状態ですね、うんうん、はい、それをチャートに引き直しますとこういう形になりますね、はい、そうですね。これ米ドル円の、うん、今年1年間でちょっと大きく区切ったんですけども、年明け当初はですね、先ほども言いましたオペックの増産とかもあって、うん、チャイナ株の下落もあって為替通貨も円高の一途だったんですけども、うんうんうん、まあ、そこに日銀とか皆さんご記憶あると思いますがマイナス金利の導入があったりとかして、はいはい、大きな波乱がありました、うん、ただ後半はまあ、選挙あるいは何々投票といったものがもう大きなポイントになりまして、うん、もうイギリスアメリカ大統領選という部分が大きな今年1年間の、うん、まあ、底になったのかなというところですね、うん、まあ、そこからは一気に、今114円台まで、うん、米ドル円も上がってきているという状態です、うん、はい、121円70銭これ確かゼロマイナス金利導入した時でしたね。ここから一気にこういう形でいった、はい、ということですよね、はい、まあ、ドル円も今114円台になってます、うん、で先ほどの、ね、高低差の数字の中にもありましたけども、うん、意外にもヨーロッパユーロ圏の価格が上がってきてまして、うん、今ユーロとそれから米ドル円の価格が本当に差が縮まってきまして、うん、パリティまでね、あと6円、はいはいはい、7円っていうところまで来てますね。ユーロ米ドルでも 1.067 まで今近づいてきてますので、うん、このちょっとパリティに対します動向というものも、うん、要注意ですね。なるほど、はい、さあそこで何といっても当面は金融雇用統計、そうですね、今夜ですね、はい、先日のその ADP、の発表では21万人超えてきましたんで、うんうん、まあ、今日のアメリカの雇用統計の予想が、まあ、16万人の状態に対して、まあ、18万人の予想ですから、まあ、増加の予想ですけども、ここはですね10万人の後半であれば、うん、数字としてはまあまあよしというところで、うんうん、仮に ADP 同様20万人を超えてくると、うん、まあ、アメリカの利上げという動きはもう織り込み済みになっているんですが、この数字が20万を超えてくると、うん、来年以降の要は利上げですよね、利上げのアメリカのペースの加速につながるのではないかというところにも絡んでまいりますので、うんうんうん、また前日の、ね、ISM の製造業指数の方も予想よりも良かったですから、良かったんですよね、アメリカの景気の、ね、ちょっと好調さがここ最近は目につきますので、うん、いよいよ今月の利上げの部分に向かって、ね、うんうん、アメリカの一気にちょっと走っていくのかなというところになってます、うん、なるほど、はい、そして土曜日、まあ、結果は日曜日に上がるんでしょう、イタリアの国民投票ですよね、はい、もう4つにまとめました。これも12月の部分にですね、はい、まあ、4大チェックポイント、これからですけども、まあ、今日のアメリカの雇用統計から始まるんですが、まずは、週末のイタリアの国民投票、まあ、法改正を、ね、否決優勢ということで、うん、場合によってはレンチ首相の方の退陣懸念も出てますから、うん、この方がちょっと弱くなってくると、うん、まあ、ユーロ離脱を主張する野党側に勢いが出てきますので、なるほどね、ちょっと、ね、この動向の国民投票の結果重要です、うん、はい、でそしてこれは1番の部分もこの2番にもつながってくるんですが、はい、来週明けには ECB 総会が控えてますので、うん、まあ、ヨーロッパ欧州としてのですね、今後の立ち振る舞いがどういうふうにやっていくのか、うん、ドラギさんの会見はかなり注意が求められます。なるほど、はい、そして一番左下、まあ、先ほども利上げ織り込み済みという話を私してしまいましたが、まあ、政策金の発表があります。利上げの期待が高まっている中でですね、今の米ドル円の上昇にもあります、うん、トランプのミックスでの、ね、来年就任ですから、うん、これが一つの大きなきっかけになってバトンリレーのようにですね、うん、アメリカの好景気にこうつながっていくのかなというところに、うん、なりますね。そして最後は4番目日銀の会合がありますので、うん、まあ、年末最後の、ね、日銀としての政策はどうなのかというところが注目を集めると思いますね。まあ、かなりこれしかしあると読み筋は出てますよね、はい、ですね、多分こうなるだろうということでありますね。だからよほどそれを大きく裏切らない限りは、はい、これで何かの流れが 100% 変わるというのはどうしてちょっと考えてないんじゃないでしょうかというところだと思いますね。なるほど、はい、一つ一つポイントだけはちょっと抑えてみられた方がいいかなというところですね。はい、はい、そして、はい、
セミナーがねちょっとあの続くんですけども、年末年始頑張りますね、大変ですね、はい、ありがとうございます、まずもう明日なんですよ、もうOPEC減産とかもありました緊急開催で年末年始為替の陣ということで、為替それから株も中心にですね、今後の動向の話をします。明日東京ね八重洲カンファレンスセンターの方で、お申し込みいただいてまだ、間に合いますのでねぜひ集まっていただければと思います、はい、そして、ちょっとね年末まではもうセミナーが続くんですけども、このね、三重の方でもね放送をあの見てる方たくさんいらっしゃって、来週同日、今年最後の三重津の、開催と名古屋の開催で行います、あの一日集中スクールということで人気のセミナーで、残ね席がもう本当わずかになってきてるんですよ。すごいですね、ぜひね皆さんちょっとあの遊びに来ていただいてね、横浜日本橋も年内ありますんでね、で各会場をお越しいただいた方は、まあテレビのねご視聴の方には必ず、遊びに来ていただいた方にはですね、こちらの方の、私が作りました、フィボナッチ定規のですね解説書と定規の方と、ね、あの株式為替の方にも全て使えるトレードツールになりますんでね、でまた年末年明けまでの新しいカレンダー作ってまいりましたんで、こちらもあの12月私の方からのラストクリスマスプレゼントということで、ぜひね遊びに来ていただいた方あのお申し込みいただければと思いますので、4カ所全て吉田さんご出席なさるんですか。はい、私の方は4カ所あの全ておりますんでね、ぜひあのお会いに会いに来ていただければと思いますんでね、あの楽しみにお待ちしております。大変ですね、準備しないですもんね、はい、ありがとうございます、吉田さんありがとうございます、はい、そしてここで引き続きセミナーのお知らせをさせていただきたいんですけれども、はい、東京金融取引所が名古屋で開催する特別セミナーのご案内です。今年6月に東京金融取引所に上場したニューヨークダウ証拠金取引に関する商品概要特徴などをご紹介するニューヨークダウ上場記念セミナー in 名古屋を2017年1月28日土曜日、名古屋市の東別院ホールで開催します。岡崎亮介さんによります特別講演やクリック株365の魅力、ニューヨークダウを取引するにあたっての情報分析、トレードアイデアをじっくりお伝えします。入場無料となっていますが事前にお申し込みが必要です。詳しくはクリック株365の専用サイトをご覧ください。ニューヨークダウ上場記念セミナーで検索をお願いいたします。ということでクリック365為替情報のコーナーをお送りしました。